中枢部を目指してくれ。一体一体相手してたらキリがない。セキュリティが完全にイカれてるな。そこのパネルに衝撃を与えれば扉が開くのだ。いらんことは一瞬だが、今のお前なら問題ないだ。こっちは直に肩がつく。ここまで来れば破壊してしまった方が早い。お前はクライオたちを手伝ってくれ。そうだそうだ、さっさと手伝えよ。弱っちいくせにパチパチするさ。もうあーきーだー。うだうだ言ってねえでよ、ちょっとと手を動かせ。緊張ウキー、なんだよ偉そうに。生まれたのはオイラの方が先なんだぞ。Ah!
工場が自ら防衛システムを作り出した。ベック、奥のメインシステムを止めるんだ。出なければそいつはいくらでも作られ続けるぞ。よし、これでもう暴走ロボットが量産されることもないだろう。ベック、工場の外で待っていてくれるか。私は少し確かめたいことがある。お久しぶりです、ドクター・ブラックウェル。サンダの博士の方か。何の用じゃ。現在外で起きていることをご存知ですか。アメリカ中のロボットが暴走して。知っておる。グラハムの小僧めまたあれを動かしおって。ミスター・グラハムが。あれとはトリニティのことですか。奴はあれの危険性を理解せぬまま戦闘用に改造して見せ物にしようと企て。前回は阻止したが、同じ過ちを繰り返そうとは愚かしい。ちょっと待ってください。阻止ってまさかあのサイバーテロは。あれは他のロボットのプログラムを学習し書き換え支配するプログラムだけではない。ロボット自体も取り込み自らの体を際限なく成長させていく。一度動き出したらもう手遅れじゃ。取
トリニティは止められんよ。なんということだ。なるほど、あれを動かそうとしたのはあなたか、ミスター・グラハム。前回はドクター・ブラックウェルによって未然に防がれ、今回は見事に暴走してしまったというわけだ。これでもまだドクター・ブラックウェルの仕業と言い張るのか。私のせいじゃない。そんな危険なロボットだとは知らなかったんだ。貴様、この私を脅す気か。何が望みだ。この事件、私に一任してもらおう。トリニティは私の研究だ。その成果を引き継ぐベックならトリニティを止められる。あれの研究者。そうか、見覚えがあると思ったら。貴様、ビル・ブラックウェルか。その名はもう捨てた。私はウィリアム・ホワイトだ。